はい。今回は Wii U ホームブリューをね、導入してみようということになります。まあ、やりたい理由はね、後ほど言いますけど、まあ、せっかくなんでね、公式修理、サポート、ショップも終わってしまった Wii U なんですけど、となればね、もうやることはただ一つ。そう、改造なんですよ。改造ね。まあ、物理的に改造するというよりは、あれですね、ソフトウェア的にね、改造するということになります。まあ、いわゆるホームブリューをね、導入するんですけど、それするとね、いろんなことができちゃうんですね。で、用意するのが、まあ、当然 Wii U と SD カード 32GB 以下、Wii の1000サーバー、パソコンというものになりますね。で、概要欄からね、この HBC Wii U っていうやつをダウンロードします。概要欄に載せてますのでね、それらを回答して、SD カードのね、ルートにコピーするだけで OK ですね。ちなみに Wii U で読み込めるのは 32GB までなので、まあ、あと FAT32 ってやつですね。はい、違うフォーマットだとちょっとエラーが起きちゃいますんで、必ずこの形式でフォーマットしておく必要があります。ということで、早速ね、Wii U を起動してみました。まあ、せっかくなんでね、Wii U を 200% 使いこなしちゃおうということで、まあ、本来のポテンシャル 100% としたらね、なんと2倍楽しんじゃおうということなんですよ。まあ、サポートも終わったということで、ガンガンね、いじり倒しちゃってもいいんじゃないでしょうか。まあ、自分のね、持ってるやつが心配であれば、どっかね、ジャンクとか、中古で安いのを買ってきて、いじくり倒しても面白いと思います。ということでね、早速やっていきたいんですが、ですね、まずやるのがですね、Wii U のブラウザーを起動します。Wii U ですね。で、そこから、アドレスバーに、こちらの、サイトっていうのかな、アドレスを打ち込みます。で、これを打ち込むと、どうなるのかなっていうとね。あ、ちょっとね、ダメでした。こういうことな。Your firmware is under 5.4。要するに 5.4 以下だと、ダメなんですよ。5.5 以上必要。だから 5.4 以下だと、アップデートしろと。行ってきます。なので、通常のね、Wii の、まあ、設定というところに行って、あ、見たらね、5.32 でしたね。なので、本体更新をかける必要があります。設定からね、ありますんで、まあ、このようにね、例のごとく、まだね、現在サーバー生きてますんで、Wii U のアップデート、更新ができますんでね。まあ、しばらく終わんないと思いますんで、まあ、だからとって安心してられませんのでね、アップデートしておいた方がいいかもしれません。最新バージョンにして結構です。で、ダウンロードが始まって、しばらくすると更新ですね。本体の更新が始まって、勝手に再起動してきます。で、改めて見てみますと、5.5.5 になってますね。555になってますんで、こうなれば、もう OK だと思います。で、再度、先ほどのね、またインターネットブラウザー、Wii U のやつを開いて、先ほどのアドレスをね、入力します。まあ、ブックマークしておいてもいいと思うんだけど、まあ、そんなに使わないんでね、いいかなって気もします。で、早速ね、カチカチカチと、こちらをね、タッチパネルだから楽ですね。落ち込んでみると、あ、これは、なるほど。Please insert a FAT32 formatted SD card。 いや、 SD カード突っ込んであるからさ、どうなっちゃったのかな。フォーマットダメなのかな。ちょっとよくわかんないんですけど、まあこうなっちゃっても焦らないで、もう一度ね、 SD カードを抜き差ししてみるとか、まあ Wii U を再起動してみるとか、あとちゃんとこうもう一度ね、 SD カードを初期化するのかな。初期化してみちゃうとかやってみたら、このように出てきました。うん、こういう画面が出てくるんですよ。うん。で、ここでね、Run Exploit という四角いとこね、ポチッとタッチでもいいし押してみます。そうするとこの画面が出てきますので、またこいつをね、ポチッと押してあげます。まあ、カーソルが出てるんで、カーソルでやってもいいし、うん、まあどんな方法でもいいんだけど、こいつね、これが肝になってますんで、こいつを入れることによってホームブリューがね、
一つ行きそうになりますんで、とりあえずポチッと押してあげます。で、ロードですね。ちょっとね、プルプル震えてますが、このロード、まあ実はね、ここでまだインストールが始まってるわけじゃなくて、まあ Wii のね、似顔絵チャンネルの著弱性というのかな、そういうのを利用して、ホームブルーを突っ込んでやろうというのがね、すごいこと考えますよね。で、今回は A ボタンを押します。まあ、いわゆるミーチャンネル。ね、似顔絵チャンネルに、ちょっとこう、割り込みを入れちゃうということなんですよ。はい、サクセスフリーになりましたんで。まあ、とりあえず、Wii のね、似顔絵チャンネルに、ちょっと悪さしてきました。悪さ。うん。で、ちょっとまた Wii U のメニューにね、まあ戻ります。これ勝手に戻ってきますけど。前からちょっとね、Wii U って若干もっさりしてるんですよね。これでも最新バージョンなんですけど、なんかこう、やっぱスイッチって考えられてますよね。まあ若干 Wii U まだまだもっさりしてますが。ローンチの頃に比べれば全く早くなりましたよ。ローンチの Wii U やばかったからね。うん。で、Wii U の画面に来たら、今度はですね、はい、この Wii の Wii モードに入ります。で、似顔絵チャンネルを、ここでね、出てきましたかな。これだ。Me って書いてあるやつ。似顔絵チャンネルを押してあげて始める。通常は、似顔絵チャンネルが始まるはずなんですよ。これね、ポチッと押すと。ところが、先ほどね、ちょっとまあ、ハッキングじゃないけど、ちょっといろいろ加工したんで、そうするとこんな画面が出てきますね。ちょっと待つと、これです。うん。で、ここに来たら、今、Wii リモコンのモードになってます。おそらく Wii リモコン使ってるはずなんで、で、1ボタンを押すと、いよいよメニュー画面が出てきますね。ハックミーインストーラーということで。真ん中あたりにね、インストールザホームブリューチャンネルってありますんで、Wii リモコンの十字ボタンで、まあ上に上げてあげて、これを選んでね、A ボタン決定ですね。で、まあポチッと押してあげると、インストールが始まります。で、ここでね、続けるかどうか聞いてきますが、続けるに決まってます。Yes, Continue を選んでくださいと。やめちゃうってあるのかな。で、まあ、ポツポツポツがあって今インストールしてますね。Success! で、Continue ですね。まあ、これしか選べませんので、Continue すると。いった感じでしょうか。で、アンインストールもできますが、今入れたやつをね、これ以上のあまり意味がないんで、ここで Exit ですね。で、まあ、ポチッと押して、まあこれでもうホームブリューに戻ると思うんですよね。どうかな。来ました。ホームブリューチャンネルに来ましたよ。本来はね、ここにね、いろんなメニューが出てくるんですけど、まだね、何も SD カードに登録してませんので、何も出てませんけど、ここに本来は、メニュー、アプリですね。入れたアプリが出てきます。それは後ほどやっていきます。で、後ろの B ボタンを押すと、リモコンの B ボタンを押すと、いろいろ出てきますんで、まあ、今回は、システムメニューをエクゼットしますんでね、システムメニューに戻ります。まあ、これでインストールは、できました。ほら、できましたよ。ザ・ホームブリューチャンネルがね、登録されましたんで、これで、まずは、第一段階成功ということ。これができないと、何も始まりません。だから、これはね、確実に、やりたい。っていうか、やらなきゃダメ。なんて言っておきながら、実は、なかなか最初うまくいかないんですよ。いろいろとね、罠があって。で、いくつか引っかかった点をまとめておきましたけど、まあ、現在、Wii U の中の Wii に入ってますね。で、ここね、ポチッと押して、まあ、先ほど、似顔絵チャンネルをクリックすると、なんか、闇のモードに入りましたよね。闇のモード。ところが、普通に似顔絵チャンネルへようこそって始まっちゃう時もあるんですよ。これは、場合によって、どの環境によるかはよくわかんないんだけど、場合によって、残念ながら、
こうなっちゃった場合は、一度ね、一体だけでいい。一匹だけでいいから、ミーを作成してほしいということらしいですね。なので、まあ適当に何でもいいです。いや、真面目にやりたい人は真面目に作ってくれていいんだけど、まあほとんど多分ミー使わないと思うから、こんな感じで適当にね、デフォルトのやつを使ってみて、名前登録して、ただ一匹作ればいいみたいです。一匹って言っていいのかわかんないけど、一匹作ればいいみたい。もう一点は SD カードの相性もありますので、まああと Wii って 2GB ぐらいまでしか認識しなかったと思うんで、まあ多分大丈夫だと思うんだけど、一応ね、2GB でも試してみたりとかしてもいいかもしれません。で、ここからは絶対やんなきゃいけないわけでもないんだけど、まあ先ほどね、似顔絵チャンネルを、ちょっと改造しちゃったじゃないですか。で、そちらをね、もう実は改造したままにしておく必然性はもうなくなっちゃってるんですよね。で、だから元に戻してあげようという逆の作業になります。で、先ほどのように Wii U のブラウザを起動してね、アドレスバーにまたこいつを打ち込みます。そうするとね、先ほどと同じ画面が出てくるはずです。Wii U のブラウザで今やってますけど、で、こちらでまたロードするわけですね。で、ポチッとロードすると、先ほどの画面が出てきます。先ほど A を押したんですよね。で、今度は B を押します。B。これゲームパッドでいいと思いますけど、ゲームパッドの B ボタンを押します。そうするとね、Me チャンネルを、似顔絵チャンネルを復旧させます。だからもう、なんかね、闇のルートに入らないという感じで、まあ絶対やんなきゃいけないわけじゃないけど、まあ、気持ちが、良くないという人はね、元に戻しておいていいんじゃないかなと。一度ホームブリューをインストールしてしまえば、以降もうね、消えることはありませんので、自分で消さない限りですけど、まあこんな感じでね、消しておくという作業があります。で、ようやくまあなんとかね、いろいろありながら、まあパソコンを駆使して、フォーマットしてとか、どうだろうな。いろいろ失敗しながらやってきて、1時間ぐらいかな、なんだかんだかかったかなと。慣れてくると、自分2台やりましたけど、慣れてくるとそんなにかかりません。最初はね、やっぱりどうしてもね、いろいろとありまして、失敗しちゃうと。よくわからない理由でね、ああでもない、こうでもないってやってみて、ようやく行くといった感じになってますけど。でね、まあそういうやったことによる、よって、このように Wii U でゲームキューブが動作すると。まあ、マリオカートダブルダッシュをね、今ね、試しにプレイじゃないけど、起動してみましたけどね。まあこんな感じ。これ実際、まあキャプチャーだからちょっとわかんないかもしれないですけど、Wii U で動いてる画面になります。まあ先ほど起動画面だったんですけどね、任天堂みたいなソフトが出てる。それによって起動してるやつです。で、これなんでこれやりたいかっていうと、まあ、ゲームキューブ版でね、いろいろ大変な、LAN対戦が、実はこれを使うとね、楽なんです。まあ、そこに一つ持っていきたいというのがあります。で、次回、Wii U でゲームキューブを起動する。ではまた。